武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は龍谷大学の世界史の勉強について話していきたいと思います。世界史ですが、時間が60分で大問が3題出題されております。でレベル的には日大レベルの参考書をやっていれば十分対応できる難易度、ではありますが、ただやはりどうしても聞いてくる問題がですね、まあ、問題数が結構多めであるっていうことと、あとその聞き方がその用語さえ覚えてればというより用語とその周辺情報さえ覚えていればみたいなところだったり、ちゃんとその順番だったりを正確に覚えていればのようにですね、正確な知識を要求してきたり、ちゃんとセットでこの辺の用語を覚えているかみたいなことを聞いてくる問題が多くなっています。まあ、なので本当に一問一答なんかでやっている場合は特にそうですけれども、その用語を答える時のヒントになるようなワードをちゃんとセットで覚えて、どっち聞かれても答えられるようにするっていう意識を持っていく。例えばその作品とその著者だったりですね、がどっちが来てもどっちも答えられるみたいな形にしっかり意識しておきましょう。で、出方としてはその大問1個に置いて、まあ、1つの地域だったりが出ますが、その出方としてですね、結構幅広い年代でその大問については出てきたりもしますので、縦の大まかな流れはですね、しっかり押さえて学習しておいた方がいいでしょう。何か参考書やってどうこうっていう意味だと、まあ年号などでしっかり入れておくっていうのも、大事だと思いますが、縦でちゃんと、まあ、国だったり地域の流れをですね、整理できるように、意識して学習してください。以上が世界史の勉強となります。